バカなクロッチ。I gotta find the others. ほう。車ないね。数字3か。わあ、何もない。ショック。何もないなんてありえない。あ、プロペラー。ほう。そっちはもう探索済みかな。じゃあプロペラ入れに行くか。パート3ジェイソンだったらね、モーターバイクでの脱出もまあ視野に入れて。おう。I hope I'm doing this right.うん。ガソリンがそこにあんのか。ふむふむ。じゃあガソリン持っていくか。あー、そういう感じ。そこのガソリンは車用かな。下まで降りていくの嫌だけど。いや、あの人次第だな。あの人がガソリンをどこに持っていくかだよね。同じ方向に行かないようにしないと。いや、どっちの方行った？わからん。私が直したモーターバイクの方行きそう。モーターバイクじゃないや、モーターボート。あ、追われてる。
あ、ここ塞がってる。あー、弱いかも、ここ。あ、ここ弱いわ。やばいわ。あ、やばいわ。ここやばいわ。今回のこの家やばい。仕方ないから車に入れに行きます。あー、いきなりか。うまいかもね、この人ね。ストークからのシフトグラブ全然気づかなかったな。トミー呼んだから、あれかな。レジェンドさんがトミーになるかもしれないね。そうか、ガソリン。うん。あー、来た。来ちゃった、みたいな。ヒューズはどこだ、ヒューズ。Was that real? This can't be real. ?どうしたお前どこ行くやばいよ。初心者だわ。典型的な初心者だわ。Help me! Please, anyone! I hope I'm doing this right. Thank God it actually fit. Copy on the road therapy. 10-4-97. 武器はないですけど、武器が。これでいいや。大丈夫か。あ、やられちゃうか。あ、大丈夫そう。Holy shit! It started! おうこれやばいね。
わあ Please, no! J キルしに行かないJ キルどこだろう。ジェイソンの小屋あっちの方だな。西の方っぽいな、なんか。 Please, no! You like that, asshole? なるほど。あんまり遠く離れてるとグラブされた時に助けられないよ。いいのお前。ナイフ持ってんのかな彼は。You like that, asshole?
Come to mommy, Jason. Come to mommy.